扉が開きます。ご注意ください。個人事業主に登録しようかと思っていますってどういうことですか。別に個人事業主に登録なんかしなくても個人事業主って言った時点で個人事業主ですよ。まあ、正確に言うと税務署に開業届を出した時点で個人事業主です。税務署に開業届を出して、市役所の税務官市民税務官の方に違うな、開業届だけでいいんかな、開業届だけでいいんじゃない、個人事業主登録ではない、開業届を提出、届けです。開業届の提出です。上げ足を取るようですけど、そういうところって結構この仕事してると、いろいろな仕事してると上げ足取られることがあるので気をつけた方がいいと思います。事務所歩いていけるのかな、ほとんどの気がするんだな。長くにつぶみ落ちてんだ。そうそう、税務署に開業届を出します。それが正解です。で、開業届出してとりあえず青色申告で出してみて通ったら複式簿記で帳簿つけておけば、奥さんでも、
さんの給料も経費で落とせたり、当分赤字でもいいんですよね。そんなもん法人でもみんな大体最初は赤字ですよ。ましてや法人もほぼ赤字ですよ。そんな開業というか法人設立していきなり殺しだったら、全員法人します。僕毎年赤字ですよ。50人なでも一応ね、少額で儲かってることにはしてる。でも全部経費で引いたら消えていくから。大丈夫です。全然大丈夫ですよ。当分赤字で大丈夫です。僕今でも赤字です。今日も1万5000円負けました。よう負けてるよね、パチンコ。本当に何であんなに飲まれるんだろう。さっきもジャグラーガールズ10枚ぐらいの手持ちコインで移動したら、そこから00の台だったんだけど、いきなりとレギュラー合わせて33で合算の構成確率が40分の1ぐらい。200ゲームの間にビッグ3回レギュラー3回引いたんだけど、全くゼロの単位かな。びっくりしたんだけど、一番最初はまあレギュラーから、安定のレギュラーから始まって、違う、一番最初のビッグやったのかな。一番最初のビッグやったから、いきなりガフーンっつって入って、次もガフーン150ゲームぐらいで103ゲーム回してビッグ揃って700枚ぐらいポイント出て、その場で買いときゃ今日の負けも6000ぐらいですもんね。欲張って結局最後250枚まで減らして5000円しか持って帰ってこれずで1万7000円負けて、そこの店で3000円使ったから2万円投資して帰ってきたのが5000円。届け出たらしたい動機が不純なのですが、いいじゃないですか、不純でもない。開業届を出しておけばあれですよ、屋号付きの通帳作ったりとかしますから、それを作ると立花隆一人放送局みたいに視聴料くださいとか言っても全然あれは公式に当たりませんから。立花隆一も昨日言ってたように、あれは公式ではありませんから、あれは あくまでも視聴料ですから。僕も視聴料です。皆さんからいただくのは僕は視聴料です。公式ではありません。開業届を出してもらうのを税務署とかは喜びますから。個人事業税も取れそうと喜びますから、頑張って稼いでくださいねみたいなことですよ。僕は開業届出したのは本当に屋号の通帳を作りたかった、それだけのことなんですよ。おかげで、メガバン4つっていうのは屋号に通帳を持ってますけど、当時は物品販売業じゃなくて開業届を出した K2 プランニングは今ではコンサルティングオフィスになってますけど、古物の許可とかね、いろいろ持ってますけど。アマゾンの後払いが使えるように、あ、マジっすか、それいいじゃないですか。ご乗車ありがとうございました。僕もよくわけのわからんアドバイスするからね、アナゾンご利用のなんとかって料金請求メールも来ますけど、ね、アナゾンって何なんやろうと思いながら、アナゾンなんか使ったことないんだけどと思いながら、
電車に乗ってれば家へ帰れるんですよ。8時半か、ちょっと早いな。帰ってもいいんだけどね。して尼崎まで遠征して帰るところです。事業内容は別にやる事業を書いてよくないんじゃないですか。僕は最初は物品販売業っていう事業内容をしました。物品販売業といっても僕は直接物を仕入れて売るんではなくて、ドロップシッピングもしくはアフィリエイトだったので、僕自体は物を何も全く仕入れずに、まあ、あのネットでね、あの e コマースしてただけなんですけど、アフィリエーターとして僕儲かっちゃってたので、最初あの個人事業主として開業届を出したんですけど、その時の、事業内容は物品販売業でした。今はね、FP 事務所で出してます。FP 事務所と言いながら FP 関係の商品、今一切何一つ扱ってないんだけど、保険も扱ってないし、何も扱ってないんですけど、まあ扱ってないもん、扱ってないこともないか。扱ってないけど、あのリフォーム工事とかもうちは受注をするので、まあ扱ってないこともない。リフォームをね、火災保険使ってやる人がいているので、まあまあそういう面では保険は扱ってるって言えば扱ってるかな。まあ、うち FP 事務所なんでね、全然おかしくない。マジか、高校生か中学生か、マジか、高校生か中学生か、エルロエルロエルロチェルロな、観光高校生エルロはエルロはそうでもなかったわ。後ろ姿はいい女、後ろ姿はいい女、前に回ればダーホーって感じでしたわ。スカウト高校生、制服姿の高校生はスカウトできないでしょう。まあ高校生じゃなかったけど、日本人でもなかったけどね。あのうち、あの外国人登録、外国人は雇用しないっていう、あの届け出はしてるので、あの外国人とか使えないっていう、ハーフでもダメなんです。外国人登録証を持ってこられたらもううちでは働けないです。開業届け出しておけばね、あの書く内容が合っていれば受理されて開業はいつでもできちゃいます。メリットはだから、そういう税制面とかに優遇措置で、デメリットは雇用保険が受けれないということですね。個人事業主として、そうして開業届を出してしまうと、その時点でもし失業保険がもらえたとしても、またもらえなかったとしても、例えばの求職者写真訓練が受けれる権利があったとしても、開業届を出してしまった時点で失業者でなくなってしまうので、雇用保険がもらえなくなります。それがデメリットです。だからまあ僕みたいに雇用保険もらうつもりでもなければ、求職者支援訓練を受ける気もない人はね、別に開業届してもしなくてもいいのかなと。あとは通帳を作れるっていうか、屋号入りの通帳を作れるっていう、今作れるかどうか、企業権が切れなくて作れないらしいんで、この時代は作れました。次はどこの、ピエロの今日行かないです。ピエロ今日行かないです。すごいバッグがある、すごいバッグがある、すごいですね、買い物たくさんですね、買い物。あ、ごめんなさい、日本語わかんないね。話しかけたら、わからないって言われた。
初めてやるんだから姉が、で僕の結構仲良くなってると思うんですけど、後ろに今3人組のような中国人らしき女の子がいて、どこやったっけ、大黒トラックの買い物袋をたくさん持ってたから、すごいすごい、買い物ですねって声かけたら、えって顔されて、多分日本語通じない、何アイテムって何アイテムです。まあお察しください、大人の事情です、お察しください。花火を見せてもらえたら本当にね、そういうほんまもんの花火がね、バカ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 飛ぶようなね、みんなのためになる、ちょっとワクワク、あ、マジっすか、ありがとうございます、パフェパフェありがとうございます。優位にね、アマゾンポイントに返させていただいて、何か、事務所のお茶でも買わせていただいてですね、のちょ3000回めちゃくちゃ、今押さえたら俺死んでまうんだよ、押さえたら死んじゃうんだけど、押さないね、いやー押さえたら死んじゃうわ。添付も必要なので住所も定まっていて、その開業届を出した時点でその業を出していることになるので、職も定まってしまうので、絶対に古事記にはなれないです。開業届を出している古事記業の人は古事記にはなれないです。そう、生活保護はどうなる、どういう意味、生活保護者はまず個人事業主になれないですけど、もらうときに廃業したら大丈夫ですよ。開業届出しておいて、もらってないんだったら、今開業しておいて、あ、そろそろ欲しいな、受給申請しようかなっていう時に廃業出しておけば大丈夫です。廃業出しておいて無職になれ戻ればいいです。開業届を提出するのに、税務署の人がね、わざわざその人のメンタル面とかそんなの何も見ないですから、要件さえ揃っていればっていうか、書き方も教えてくれますからね、むしろ逆に税務署が。
ここにこれ書いてください、あれ書いてくださいみたいな、どんなことしはるんですかみたいな。でなので、まあ、利用できるものは利用してね、会議を届けを出して、でそれを使って思いっきりこじきをして、まあこじきに当たらないですけどね、うん、で通帳も晒して、ここに金を振り込んでくれっていうことをいっぱい言いまくって、で、もういいや、生ポもらおうと思うと思う時に全て廃業して辞めてしまって、で生活保護の受給申請をすれば大丈夫です。マジですか。ハートなんかあるんですか。ハートって何ですか。知らない。パフェとハートの価値が僕わからないんですけど、まあ、風船の価値も分かってないですけど、メガホンの価値も分かってないですけど、迷ってはんのかな、この人。迷ってはんの。デリヘルです。食べてませんか。うわ、すげえ、ハート5つありがとうございます。マジか、ハートもらっちゃったよ。見てやるさん、ハートもらったよ。しかも5つも、すごくないですか。ちょっと真面目な枠をしただけでこんなにアイテムが飛ぶなんて、マジでか。じゃあこれから開業講座とかそんなこう配信ばっかりしまくろうかな、毎日毎日、うん、そういう話はあるさんもお得意ですよね。開業届を出したらどうのこうのとか、そんなもん、開業届出したら小敷にならないから、開業届出して、屋号入りの通帳を使ってそれさらし、さらして小敷しまくって、生活保護もらう前に廃業届出して、廃業届申請通ってから生ポの受給申請出せば勉強になる。いや、余裕は余裕は、あなたが一番得意分野でしょ、そういうの。今日も1万5000負けたんだけど、スロットっていくらでもお金負けれるよね、うん、だって最初の200ゲームでビッグ3回、レギュラー3回引いた台がね、いきなり350回はまんのよ。そんなもんパチンコ屋の操作し放題だろ、あんなの。いや、尼崎にいたんで神奈美新地行こうかなと思ったら、昼間、真昼間終わって神奈美新地見に行ったらまだ当然やってなくて、時間潰そうと思って、尼崎のベラジオ行ったらボロ負けしました。で、うどん、立ち食いうどん食って、おにぎり食って、よいしょ、で、さっき野田阪神のプリプリって、プリプリ3000円でいろいろかかったんですけど、全部飲まれた、全部飲まれる前に5000円で買えたけど、さすがに2万円を取り返せなかったわ。警備を解説ね。メガホンあります。メガホンありがとうございます。そのネタ、そろそろ、あかん、どういうこと？ネタってどういうこと？なんかいっぱい来てる？これもしかして。うわ、なんかいっぱい入ってる。どうも。会社宛に総務省統計局からハガキ来てるよ。南税務署、もう税務署行かなあかんな。これなんだ、会計事務所。会計事務所いらないよ。会計事務所は市の方であるから。じゃあ、できた、大阪商工会議所なんとかキャンペーン。いらねえわ。南税務署来てるよ、来てるよ、南税務署。ああ、もう嫌だ。税金申告しないと、また法人税取られる、お金取られる。もう廃業しようかな、会社潰そうかな、もう会社潰しちゃおうかな。別にいらないんだけど、会社、会社欲しい人いる？会社売ろうかな、もう売ろうかな、会社。まだ値打ちないけど会社売っちゃおうかな。もうちょっと値打ちこいてから売った方がいい。アルバート
丈夫、インパクトさん俺も個人に戻ろうかな。そうでしょう、個人に戻った方が。幽霊会社ありますよ、事務所です。封筒打ちにさっき来た、マジっすか。消費税のアンケート、そうかな。アルバート・オブ・インパクトさん、3年間は消費税免除やろう。全然免除ですよ。ただね、僕の場合ね、個人事業主の方、個人事業の方があるから、そっちはね、下手したらもう納税せなあかんのちゃうかな。もう法人移行しようかな、法人なりしようかな。めんどくさくなってきた。個人と、今僕ぶっちゃけ個人と法人両方持ってる状態なんですけどもね、通帳がね両方使いたいから置いときたいな。まあ今日何しに来たかというと、あのプリンターのインクを取り付けに来ただけなんだけど、本当よいしょ。プリンターのインクを取り付けに来ただけなんだけど、インクがないって、インクがないってずっと言われてたので、インクをつけに来たんですけど、うん、あ、また留守番電話いっぱい入ってるぞ。新しい料金が15件です。15件。アルバート・オブ・インパクトさん、申告前にパソコンと芝刈り機械変えねば。GMO テックの島村と申します。本日ですね、案件の Google の検索順位の上位表示につきまして、担当の方、ご責任者様の方にお伝えしておりました。また改めて、お電話させていただきます。どうせ GMO でしょ、もう GMO しっこいって言うよ。よろしくお願いします。